蕨市の川鍋暁斎記念美術館で、戯画や風刺画を集めた企画展が開かれています。これは川鍋暁斎の大判錦絵シリーズ、暁斎落画が出版されて150年となるのを記念して企画されました。暁斎落画の主要な作品をはじめ、娘の暁斎が描いた戯画など35点が展示されています。1872年に日本の学校制度を定める学制が施行されたことを受けて描かれた暁斎の化け化け学校です。妖怪の世界にも学校が誕生すると、河童の先生がローマ字を教えている一方で、校門の前には門前払いされたお化けたちが。妖怪の世界でも学校に入学するのはなかなか難しいという当時の教育制度を皮肉った作品だと言われています。娘の暁斎の掛け軸作品、美人を驚かす代理雛です。若い娘が両手を広げ驚く先には、雛壇から降りてお代理様とお雛様がくつろいでいます。ひな人形も食事をとったりおちゃらけた表情を見せたりするというユーモアが描かれています。暁斎落画シリーズから150年、暁斎、暁斎、戯画、風刺画の系譜展は今月24日まで川鍋暁斎記念美術館で開かれています。